れても平気なんだから。冷たい。もうびしょ濡れだよ。見ないで、変なの。行かなきゃダメなの。ずっと一緒にプリキュアをしていたいのに。私たちが対抗できる相手じゃない。これは私にしかできないことなの。ルルカ、本気で行く気なの？私たちは一緒にプリキュアを続ける約束だったじゃない。ずっと一緒にいたいのに。で、これは私にしかできないことなの。ルルカ！待ってる。必ず迎えに行く。